はい、死にました。とりあえず3ですか。いや、ちょっとどうしようかな。サポートであいつ落としてみるけど。分回りするとクソゲーだな。じゃあ。
もう遅くなめっちゃ遅くなったって感じで死んだったのに、もうどうしようもない。死にました。解釈します。解釈の方法がかっこいい。ブラックボーンっていう名作ゲームがあった。好きだと思ってます。これはめっちゃダメだ。言ってどうしようもないからよ。3点かわいい。ワンちゃん迷いですね。終了。先生だけに2人行きまいとるか。何気に3点分じゃん。まあそこは運が運が絡む。獣の戦闘の新しいポケモン出てきた。あのポケモンはもうさっきのギャグ戦で悔しがなくなったんで、パソコンの中にカットゲームのデータ入っちゃってるから。はい、みたいな。ベストフォーの場合はあれだな、カットデータの HDD にファンを全部消したやつ何回かって。でも、カットデータは、確か80日とか90日でなら最大運動が取れるから。まあ、有名だったらいいな。まあ、もうやんねえし、いかなみたいな。ロシアだって本当に6万出し買おうかな。たまに6万系だとハマっちゃいます。あれなんで新作じゃないですか。俺もう映画だいぶ待ってるんですけど。なんであのね、中華コード 3DD を移行したあの最後のクソがあれなんですか。違う、セブンがダメです。セブンがクソで8で持ち直したけど間に合わなかった。6万出し行くじゃない、行くじゃない、行くじゃない。あれ今の世代だったら結構アプリでちょうどいい感じになったと思うんですけど、6万円でやりたいんだけどな。6万円いくでもいいし、6万円いくでもいいじゃん。6万円いくでも相手の歩ける場所を閉じ込めた上で腹を置いて6万円だな。エリアスチール、エリアスチール、エリアスチール、ポイントハロー、ポイントハロー、パッチ、絶対パッチって。はい、オッケー。プロ対戦でやる勇気。マジか。なんで島が2枚になりましたか。どうしようもないな。手札が1。どうしようもない。絡みでキャットを中です。6番。はい。はい、ちょっと元振りでいいかな。エンゲージ3ローイン、ワンドローしてエンゲージ、あー、そうだ、あなたが出る。はい、やつなんで取れしまう。もう無理。あなたは一番ない。じゃあ行きます。魅力は持ってきて、これ、はい、これはあなたで、最初の墓地だからな、あなたじゃないの。これは刺さるもんね。魅力は持ってきて、エンドで、これならコロナの問題も出て、これがビートダウンしかないんじゃないの。ターゲットプレイヤーとかやった、刺さった。やべえ、これじゃダメだ。やばい、これは負ける。負ける。
最初のプレイヤーが来るでござる。負けるでござる。大卒の、大卒の遺産だったらどうだろう。大卒賞、なんで大卒の遺産じゃないんですか。うん、ですあ、そっちの方がドローできるからしたくない。いや、大卒の遺産もドローできるんだよな。そうだったね、そうだった。はい、はい、どうぞ。やばいね、負けるわけ。負ける。点スタートで新選手終わりかな。はい、ドロー。一丸クリーチャーも抜け抜け抜け。お点目。お点目。15。何だろう。ドロー。次は。ケージ死にそうだな。あ、引き死にやすですか。うん、ゲージワンドロー。はーい。で、破棄したんで移動。はーい。エンド。ゲージ思ったより強いな。ですね。見当たらないでござる。見当たらないでござる。すごいと思います。あ、あったよね。あ、これやる。いや、本当に。あ、たまに当たるんだ。うん。とりあえず、ちょっと待って、白ってあれじゃねえよ。知ってんでしょうね。中さん。中さん。あと。人が頼むか。まあ何たるんでしょうか。ミタルモです。ミタルモか。じゃあ、ファンゴがいます。はい。まだミタルモ打った瞬間に上がるんじゃない。あ、じゃあ、うん。あとこれは。あ、2下がる。なるほど。打つと2下がるのよ。あと、アルファクトもある。じゃあ、ケンコさん。いや、待って、これだけの答えじゃない。はい。だって2になっちゃうのよ。まあでも。それが3からなんとかなるし、なんとかなるし、なんとかなるし、キューなんとかないか、とりあえず曲がってますか。パンチ。はい、お疲れお疲れ。オッケー、3点。はい、パンチも低中能力。はい、3点。クイーチャーとソーサリー、ソーサリーインサンとこっちデッキバイスお願いします。はい、4点。うん、14枚です。4、5、6、7、8、9、10、11、2、3、4、5、6、7、17です。あれか、はい、はい、14、4、はい、そう、ちょっとちゃうから3、3、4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 、
ここ残ってるぞ。500円。そんなにミックス1ポイントだっけ？いや、1ってない。14。一気に残ってるやつ。3箇所守る理由だと思います。はい、はい、でも、ね、6以上ありがとうございました。もう寝るしかないよ。ここが難しいです。こいつ入れるかもね。まあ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 、そこが4分だし、まあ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 、で、あと4、あ、じゃあ、あとこのこいつ入れればいいんだよ。こいつ入れればいいんだ。このターン耐えきれば実質多いのか。最後のフレーズなんで決めればいいんだね。そうだよね。またフレーズなんだ。今日の戦闘、未だ見てないんですよ。はい、いようかなと思うんだけど、まあ、エンゲージした時にキャラジャンプするやつってもう全部落ちてましたもんね。あ、落ちてますね。ルーティンが入るしかないね。まだまだちょっとあの EX 的にはあれですよね、あれこれこれこれ、あ、そうそうそう、これ落ちる、落ちる、下のところ高くて勝てなかったんですけど、よしよしよし、友達に入れたよ、キャンプが好きなんで、これは両方で使うわけ、なんか弱ったところの突き込まれた、他に突き込まれた、15枚削る、今年は頭の方です、2個すごい、はい、ボールを落としてるところで、もう運びがいいなら買っちゃおうパンチ、はい、締めます。最後あれは2回だと思うから、いや、あの、ま、ギリギリ7だから3発、3発、もう1枚か、だから間に合わないと、はい、チキクルーが面白い、まあ、ただ6発だからもうそのままでいいよねって、タノボはデカすぎるんだ、タノボ行ってなければ、デカい、すごい、すごい強いね、自分の持ち追放したのがすぐ戻ってきちゃった、タノボって自分が使うとクソ弱いのに人が使うとクソ強いのかな、これは大体自分が使うと 2,3 タノボなんですけど、これは弱いね、強くするためにいろいろ入ってんだろうけどね、プッシュがしてくさなのばっかりいいね。このデッキにプッシュって何、あれに使うの、ゴリラな、ゴリラな、対象ポゼティブやったのに、あとその時は手っちきるし、はい、エンゲージバンドエンゲージのドロって強制なんですか、コスだった気がする、キープちょっと、うん、効果が得られますね、強制、強制ですか、で、1点、はい、マジで2点、はい、ありがとうございました。